お菓子のゲーム実況。ゆっくりしていってね。はい、どうも今回はチームデスマッチの方の実況を開始したいと思います。今回はですね、飛行機の方の上に乗ってスナイパーでパスパスしようかなと思い、こういうね、MSR のクイドロで戦術マークを持ってきました。まず飛行機の上に乗るのがね、最初の難関ですよね。そこまでたどり着けるかっていう。うわ、なんかいるもん。さっきからいるんですよね。うわ、心拍かよ、しかも。アサシンサプレッサーの角待ちの20周目の人がいるんですよね。ああいう人がいると非常につらい。まず、でもあの心拍の人待ってるかな。無理ー。うわー、リーコンかー。何から何まで辛い。本家のあたりに、なんかいる。この、裏ですよね。マジかね。オッケー。行こう。あとは飛行機が。うわ、いた。もうダメだ、あの人。もう無理だ。飛行機の上行けなそうですね。だってもう完全に籠城する気ですもんね。いますよ、ね。おっと。危ない。1、2、3、5。ダメか。うっ、もうないだろそれは。なんすかこれ。飛行機の上登らせてよー。はい、おし、出たか。飛行機の中に変なのいるんだよな。どうしようかな。上登りたいけど上登らせてくれない。逆に無視して登っちゃいますか。うーさ、なんでこういう時だけこういうの出てくるの。うわ、もうダメだこの飛行機の中。昼で下がるよ、こんなことしてたら。なんか嫌なロビー入っちゃったな。え、ああ、もうどこいたの、お前。ああ、もうそこか。もういいや、やめます。もうね、チーデスやっぱ嫌いだわ。もう心折れる。これ頭出したらぶっ殺したるわ。頭出せ。わあ、マジか今こいつら。でも今チーデスこんなんばっかですよ。だって20周目であれですからね。しかも回線悪いからすなきっつ。とりあえずギルで1まで戻したいですね。オッケー。頭出せ、頭出せ。いますね。こっちからも。はい。え、なんでや、出たやん。さあ、何が出るかな。ちょっとね、11月5日にそのゴースト出たらもうモダンやめるつもりなんですけど、来週ね、ちょっと実家に帰ろうかと思ってて、更新できなくなりそうなんでね、今のうちにいろいろ撮っておきたいと思います。どこで戦ってるんだい？ああ、敵の空対地ミサイルは誰？ちょっとリーパーで殺されない場所まで逃げようかな。じゃあ俺は AC は AC のスモーク。どこだ、クソイモ。もう惚れ惚れするぐらいのクソイモ、この人たち。ほんとあれね。
んなね、生半可な盛り方で俺は殺しますよ。バイバイキーン。今のでさすがに気づかれちゃいけねえっつって。おお、みんな飛行機のところで湧き上がったな。え、今ので死なないんかい。あべ、なんかいる。え、飛行機の中にいた、いた。あれ、頭じゃないのか。待って、後ろになんかいる。それはまずい。マジか、知らないやつ多くね、さっきから。マジ、あのクソイモさんたちに天地を食らわしたいけどな。なんか色違くね？プレデターってこんな暗かったっけ？へいへい。ライも頭出せよ。ライドマシンガンだったらね、ここの壁1列に抜けば多分全員殺せるんですけどね。しようと。あ、え、ナイフ？味方だよね。敵がいない。敵いないっすね。いないんじゃなくて、こもってるんだよね。あれ？今いたと思ったんだけどな。11月5日のゴーストみんな買いましょうよ、北米版。お願いしますよ。一緒にやる人募集中です。もしかしたらね、モダンスリーしかやらない方とは、もうあんまフレンド切っちゃうかもしれないですけど、ぜひゴーストの方の一緒にやれる日本人のフレンドさんを募集して、まあ、危ない、クイッカーだったら死んでくれって。できないですね。ちょっと攻めに行きますか。でもこの人たちのな、根性が嫌いなんだよな。定点が相持っていう。どっちから顔出す？飛行機の頭か？真ん中か？あ、え？なんで？まあいいや、分かったから。すごいロビー入っちゃいましたね。お、ナイスフォーキャー。以上です、14キル7ですでした、まあ、2ピンのスナイパーなんでこんなもんではないでしょうか。以上です。チャンネル登録お願いします。バイバイ。